れに民主党の渡辺さんからご挨拶をいただきます。皆様こんばんは。ご紹介をいただきました県議会議員の渡辺壮でございます。この山形園前でこの2週間、そのうち2日間は社民党、共産党の皆さんと一緒に朝の街頭活動を毎日続けてまいりました。私は36歳の県会議員です。日本の民主主義を誇りに思い、そしてこれからもこの国の民主主義に期待を持ってそこに関わっていきたいという思いでこの道を進んでいます。昨日の再び行われた参議院でも行われた共同採決の夕方ネットの映像で見ながら怒りを通り越して虚しくなりました。私はもともと毎日新聞という会社の政治部の記者をしていました。ですので国会の取材をずっと行ってきて、今宮崎にいますけれども、あの国会で行われていることの様子がですね、想像ができます。テレビの画面で流れない裏で行われていることも想像ができます。その状況の中で我々はどうしても今日一緒に並んでおりますが、3党派それぞれ考え方が違ったり、そしてこの法案に対しても細部の考え方は違ったりします。しかしその立場を乗り越えてでもこの法案を今通す必要はないと、その思い一点でこの思いを同じくいたしまして、社民、共産、民主それぞれの県会議員の理解を得て統一の行動を行ってまいりました。今日夜にも日が変わる時間帯頃には参議院の本会議が開かれてまた採決が行われるかもしれません。参議院で通ってしまえばこの法案は成立します。もう一度通してしまった法案を廃案に持っていくことは難しいというのはもう皆さんご理解いただけるところだと思います。まさに今日こそが国民の声を結集してあげて、法案の課題たくさん毎朝のようにお話をしてきましたが、今日はそのお話を省略しますけれども、この法案はやはり私どもは国にとって守らなければならない外交上の問題、そして安全保障上の課題を考えたときに一定の機密情報があることを否定するわけではありませんけれども、国民の権利をいたずらに大きく制限をし、そして国民の目を塞いで耳を塞いで、そして最終的には自由な言論を行う口まで塞いでしまおうとしているのが、私はこの特定秘密保護法案の本当の狙いだというふうに思っています。今日の夜が最後の山場になっています。どうか今日お集まりいただいた皆さんの声をですね、大きくもう一度今晩上げていただきたいというふうに思います。もう一点だけお話をさせていただきます。私ども民主党、東日本大震災に起因して原子力政策の将来の方向性をめぐって多くの国民の皆さんに本当に大きなデモで首相官邸を包囲される、囲まれるということもありました。しかし私たち政権を持っている時にすらその活動をテロ行為だとなどと思ったことはありません。国民の皆さん心からの声だ、それを受け止めて官邸を開放して意見交換も行いました。今のように自分たちにとって都合の悪い声自体を防いでしまうというような国の在り方には決して賛同できるとは思っておりません。個人的なことを最後に一つだけお話をさせていただきますが、私は高町のトロッコ勾配の被害者の皆さんと一緒に行動してきた父と息子として生まれて社会の経験を積んで今県会議員をさせていただいています。時の政府や権力を持ったサイドから都合の悪い声が上がることを防ごうなどとする法案には決して賛成することができない。小さい声でなくてもその声を大切にし、そしてその声が社会を変えていくということを、私はまだ36年しか生きておりませんが、それが世の中で一番大切なことだと思っております。大変長くなりましたが、今日のこの夜こそは最大の山場です。ぜひ皆さんの力を結集いただいて、この特定秘密保護法案廃案に追い込むことをぜひ皆さんの力で成し遂げていただきたい。私どもも共に頑張ってまいりたいと思っております。どうぞご清聴